なんとシェイク同キャラ戦。白いカラーは、いすみシェイク。で、ノーマルカラーは、枝葉シェイクになっております。ここはシェイク固めていく。枝から固めて、ロット、おっと、ここで、リフトがカウンターで入って波動を。枝、じゃあね、飛び込み。さあ、精霊の目、今度当てる。出会えたらチームお願いします。わかります。ああ、そうだった。今ちょっと待ってね。さあ、トレントは、式が。さあ、精霊の目使ったら小足が待っていた。トレント。さあ、ダム1、置き攻めは。ここは投げていく。透かし投げ。小足。さあ、リフトから、ロッドからコンボ決めて中断じゃない。泉さん、俺とのシェイク戦を思い出せ。あの中断は何漏れですかね。サークル漏れですかね。さあ固めていく。2発からさあアルティ3発溜まった。固められると大変。触りに行けー。なんでなんで精霊の目を出した。単純なコマンドミスかな。お互いカウンター。最後、アルティ、ラウンド取るのは、いすみシェイク。ラウンド2。いいぞ。さあ、固めていく。あーっと、ソードサイですから。あーっと、ロット立ってしまった。で、壊し固めて、まあ、アルティ一発目。ぐぬぬ。さあ、ハイスラ、RT3 発目。さあ、これで固めてるだけで。まだ当てるには。あっと、ここで消えてしまっている。ガードされて、潰されてしまったか。RT が3発目溜まったらもう、その、触れたらもう出していいと思うけどな。どうせガフなんだし。あっと、2発と、あーっと、対空からコンボいけない。手札が通らない。ロッド、危ねえな。思いっきり今、後ろ歩きに、おっと、ソードサイズを投げていく。足でダウン取って、ロッドに対して精霊の目。さあ、もう一発。固めていく。ロッドに刺さってしまって、RT3 発目が溜まった。固めてるだけでなんとかなるかな。中断が、あんまり美味しくない。中断から、まあ、コンボ繋がれないから、ま、いい気はするけどな。ソードサイです。勝ったのは、いすみシェイク。いい。